点火12秒前、9、8、7、6、5、4、3、2、1、ゼロ。
日本花火富士に舞う。通路や階段を通行するお客様と重なり、大変危険ですのでおやめください。
皆さんにお願いします。土手の上で立ち止まって花火を観覧することはできませんので、移動をお願いします。皆さんにあらかじめお願いします。この篠崎街道上では立ち止まっての花火の観覧はできません。第5章白銀のメロディー、夏夜の奇跡。
の指示に従い、ゆっくりと前に進んでください。